なあ、いらっしゃい。またのお越しを。いらっしゃいませ。毎度ありがとうございます。毎度ありがとうございます。毎度ありがとうございます。ありがとうございました。信長が播磨平定に向かう一方、木津川口の戦いを制した秀吉は荒木村重の居城有岡城に進軍していた。この一戦で敵に幽閉された官兵衛を必ず助け出す。秀吉はそう決意して戦場に臨む。その思いは竹中半兵衛も同じだったが、半兵衛は自分に残された時が長くないことを感じていた。有岡城の戦い。時は来た。みんな承知。行こう。主、皆まで言うな、和氏。今、オイラたちにできるのは、はだ。よし、やる。官兵衛はオイラが必ず助ける。策は任せたぞ、半兵衛。うん、まずは官兵衛の居場所を探らないと。城を囲んで進軍の足がかりを作るんだ。官兵衛、和氏、官兵衛、お前たちがいてこそオイラは。次だ。鬱陶しい奴らだ。官兵衛、先輩の務め必ず果たしてみせるからね。カズージの働きちゃんと見てっからな。参るか、身の程知らずめ。務めを全うしてください。うん、ありがとう、和氏くん。僕はやりきってみせるよ。砦は奪えたようだね。よし、二手に分かれて城へと進もう。やっぱり本調子とはいかないや。今ここで頑張らないわけには。伝令、この地に毛利勢が迫っている模様。
毛利が。早いとこ官兵衛を救出しないとな。秀吉、官兵衛救出の策を思いついたよ。準備が整うまで西方に敵を近づけないで。よっしゃ任せとけ半兵衛。オイラたちが敵を引きつけてやるよ。一体の敵を始末し奴らの目を奪う。みんなの協力無駄にはできない。官兵衛は僕が見つけてみせる。単身参るか、愚か者め。次だ。よし、いい感じだね。僕も準備を進めよう。官兵衛の居場所必ず探り当ててみせる。毛利が来るなら対策しておかないと。あの砦で彼らを迎え撃てないかな。荒木勢は兵の統率が今一つだ。だから弱みをついたこの策なら必ず。この砦奪わせはせぬぞ。東から攻め入るつもりか。急ぎ守りを固めよう。やっちゃおうし。敵は東側に向かったみたいだね。ここまでは順調だ。半兵衛様、ご指示通り兵に敵の具足を着せました。ありがとう。これで準備は整ったね。官兵衛を救ってみせるよ。はあ、なんとか砦を奪えたね。これで毛利の到来に備えられそうだ。承知。次だ。こちらより敵襲だと。開門。策を仕掛けるための体制を整えるよ。砦を奪って技法を敵に流すんだ。さあかかってこい。
蜂の巣だ。体が鉛みたいだ。でもまだ僕は止まれない。よし、体勢は整ったね。みんな準備はいい？指示通りに頼むよ。今織田に下れば許されるって本当か？官兵衛様がそう言っていたらしいが。なんだと？こちらの旗色が悪い今、織田につくのが賢明かもしれんな。報告、兵らが一部離反した模様。黒田官兵衛が先導しているようです。何？官兵衛が？使い寄らせ、今すぐ先導を止めるのだ。開門。門が開いた。一体何故？よし、見つけた。官兵衛はあそこだ。すぐに助けに行くよ。敗北条件変更。勘弁、急いで助けなきゃ。それが僕に残された先輩としての。生きてるな勘弁。ならさっさと策を用意しろ。軍師ともあろうものが、まさか黙っちゃいねえよな。再会早々言ってくれる。だがそれでこそ数氏だ。でね、毛利の手勢待ち構えで迫っている模様。先輩、申し訳ありません。俺の不手際でご迷惑をおかけしました。ううん、気にしないで。君を助けられて本当によかった。奴らにしてやられたわ。何か手を打たねば。このままでは。まだ荒木様はご無事のようですね。よかった、どうやら間に合いました。勝利条件変更。来たか毛利よ。城外にて合流し体勢を立て直そう。開門。荒木様はこちらに向かわれている様子。護衛を出し彼をお守りしましょう。うん、いいよ。荒木め、毛利の元へ向かうつもりか。合流されると面倒だな。荒木を毛利と合流させるな。私たちを待ち構えていたようですね。敵ながらあっぱれです。荒木は有岡城を捨てたか。見通せた。俺の策で残る将来を先導せん。毛利の兵力甘く見ていたかな。
急いで手を打たないと。敵将撃ち取ったよ。かなう相手ではなかったか。なんと見事な。これ次だ。うん、いいよ。あの砦を制圧して進路を封じよう。そうすれば毛利本体とも連携できないはず。鬱陶しい奴らだ。ここは引こうかあるまい。見事、さらに精進せよ。血の巣だ。鬱陶しい奴らだ。ここは引こうかあるまい。カズージの動き、まさに電光石火だ。よし、これでどうにかなったかな。ここは引こうかあるまい。任せるな。テルモト様、お待たせいたしました。何、進路が封じられて。これでは本体との連携もままならぬ。意地は見せたわ。もうよかろう。僕の手で毛利にくさびを打ち込むんだ。大丈夫、僕ならできる。毛利の進行、想像以上に早いや。急いで食い止めないと。策を練っている猶予もないし、こうなったら僕の手で止めるしかない。よし、これで少しは貢献できたかな。あ、でもこれ以上。あ、私が出ます。みんな続いてください。任せろよ、当主様。開門。波じゃねえ。みんな気を抜かずにかかれよ。よっしゃ、なんとか勝てたな。官兵衛も助かったし、万々歳だな、半兵衛。うん、本当によかったね。あ、半兵衛。おい、しっかりしろ。さあ、お前ってやつは。
先輩。ああ、勘弁。君が無事で本当によかった。俺のことなどどうでもいい。それより先輩だ。このような状態になるまでなぜ。おい、半兵衛、お前大丈夫なんだよな。まだオイラと一緒に戦ってくれるんだよな。ごめん、少し無理がたたったみたいだ。軍師。ねえ秀吉、まだ僕は君にかけてるよ。必ずこの乱世を変えてみせて。先輩。そんな、まだ俺はあなたに何。おい、オイラを置いて。おい、カンベ。ああ、未だお一人で陣に。よう、心配かけたな。秀吉様。ああ、ハンベに託された未来。カンベ。ですが、そのお姿に進むべき。ああ、頼むぞ、お前ら。さて、いらっしゃいませ。毎度ありがとうございます。毎度ありがとうございます。毎度ありがとうございます。ありがとうございました。馬の調子はいかがですか？またお世話させてくださいね。今日はいかがなさいますか？またいつでもどうぞ。多大な犠牲を払いながらも播磨を平定した信長だったが、光秀との間に溝が生まれ、光希も姿を消してしまう。近しい者が離れ、家中で孤高の存在となるも、信長はその歩みを止めることなく藩と拡大を推し進める。その最中、東国の抑えとなっていた徳川家で謀反騒動が勃発。瀬名が責任を負って命を落とした。悲嘆から立ち直った家康は、謀反騒動にも関わった武田家との因縁に決着をつけるべく、信長に協力を要請。信長は新たに従者に加えた弥助と共に、自ら大軍を率いて出陣した。信長編第6章、初行、高天神城の戦い。家康の、いえ、策にかけられたとはいえ、瀬名までも連座させることになる。その信長さで、兄上、従者の弥助だ。宣教師のもとにいたの。ええ、
なんとも。徳川家康殿。存。乱世の断り、壊し尽くそうぞ。弥助、信長様を守ります。いよいよ武田攻めの総仕上げ、ようやく兄上の天下も見えてきましたね。気の早いことを申す。今は武田、これより高天神城の奥、敵増援が来着する前に城を落とす。はとはいえ、うむ、岡恐れるに足らず、高天神城に向け進軍せよ。多勢に無勢、投資は。これでは戦にならぬ。のろしを上げよ。急ぎ救援を呼ぶのだ。これは救援を求めるのろし。お味方の到着まで我らは時を稼がねば。討ち死に。こちらの軍人を脅かそうという。時が惜しい、迅速に迎え撃て。かの砦、守りがおろそかになっているようだ。今のうちに落としてしまえ。軍人を守るのは信忠様ですか。皆で支えてあげなくてはいけません。我らの進軍を妨げる者あればことごとく切り捨てよ。敵の弓兵を排除できたようだな。高天神城へと進むことができよう。この戦、勝頼からの援軍が現れる前に肩をつけねば。勝頼が味方を見捨てたとなれば、武田の名も地に落ちることになろう。負ける気しませんね。聞かせていただこう。敵に情けはかけぬ。意地は見せたわ。もうよかろう。お見事と申し上げておきましょう。采配を振るう将を打て。
敵を混乱させるのだ。何人も止められぬと知る。うむ、砦を制したようだな。ヤスケ、出ます。ごめんなさい。敵の手がもうここまで。勝頼様のため、ここは何としても耐えねば。敵が岡部殿に気を取られている今が好機。不意をつき、敵を叩け。行くぞ。織田徳川勢を叩くのだ。無駄なあがきを。敵が砦に群がる前に急ぎ迎え撃て。打ち死に。指揮する将を失っては足並みが揃わぬ。任せている。その程度の策、かゆくもないわ。止められぬと知る。織田信長、ここでやったが100年目よ。吉本様の仇討ち取ってくれん。古びた仇討ちにまだこだわる。情けはかけぬ。前を向けぬ者に用はない。ここで果てよ。勝頼様からの援軍さえ来れば、ここは一旦城に引き上げるほかあるまい。逃したか。赤天神城を激しく攻め立てよ。敵増援が来る前に落とすのだ。ヤスが出ます。皆の者、岡部が体勢を整えるまで時を稼げ。援軍の来着まで、ここが正念場ぞ。開門。時を稼ごうと、そうはさせん。出てきた敵を早々に打ち払え。で、あるか。かけよ。織田徳川の本陣を落とすのだ。奇襲か。地の利が敵にあることは承知していたが、皆応戦せよ。やすけ、怒りました。ごめんなさい。敵将、撃ち取りました。かなう相手ではなかったか。お前の腕も相当なもんだな。敵将、撃ち取ったり。耐えきれん。引かせてもらう。敵将、撃ち取ったり。耐えきれん。引かせてもらう。何人も止められぬと知る。織田の勢い、止まらぬか。
なんと見事な。敵を勢いづかせてはならぬ。騎馬隊はどうした？早く出せ。敵に焦りが見えてきた。騎馬隊ごときさっさと潰して城攻めを急げ。敵の援軍は未だ現れる気配なしか。武田の凋落ここまでとは。武田が滅びば天下への道筋がつく。だが俺がそれを仕留めたとて乱世は滅ぶまい。十兵衛ならばもう気づいているやもしれん。乱世を壊し尽くすため何をなすべきか。邪魔な敵は退けたぜ。一息に高天神城を落としてしまえ。開門。一斉に。もはや誰も当てにはできぬ。人が武を持って迎え撃つのみ。城を枕に討ち死にしてこそもののふの本懐。皆最後まで力を尽くして戦い抜くのだ。戦う意志が衰えていません。敵ながらあっぱれです。残すは岡部元信のみ。総力を持って奴を討ち取れ。開門。岡部とも長い付き合い。俺の全力を持って相手をしてやる。勝頼様より九死が。援軍は出せぬ。分を祈るとのこと。そうか。勝頼様とで苦渋の決断であろう。ならば拙者は武田のため命を投げ打つのみ。城に火を放て。敵を道連れに怪人と化してくれる。この戦で多くの者たちを死なせてしもうた。攻めは拙者にある。詫びの言葉もないわ。自ら火を放つとは。さすがは岡部だの。壮絶な戦ぶりよ。ついに勝頼の援軍は現れなかった。情けはかけぬ。これで武田の名も地に落ちた。この上は差し違えてでも信長を討つ。吉本様の足元にも及ばなかったうつけが武田家を脅かすほどの男になるとはな。うつけか。俺をそう呼ぶ者はもはや天下に貴様くらいかもしれぬな。撃てるがいい。物のふとして生き、物のふとして死ぬ。情けはかく。悔いなどあろうはずもないわ。討ち死に。結局勝頼の援軍は現れませんでしたね。武田にはもう味方を救う余力すらないのでは。勝頼は我が身かわいさに味方を見捨てた。そう吹聴しておけ。これで家臣や領民の心は勝頼から離れ、武田は自滅の道を転げ落ちることになろう。
岡部との意義。昔あの男、元は今川だが、俺は桶狭間で今川に勝利した。左文字にはそのような由来が。うむ、左文字が俺の手にある限り天下一心の志が折れることはない。安く、お前が相手だと。はっ。